一言で言ったら地獄なんですけど、ほう、本当貴重な経験したなというか、本当はダメなんですけどね、そんな入っちゃダメなんですけど、入ってよかったって本当に心から思ってます、うん、今は。Ladies and gentlemen, welcome to North Village。体罰あり？体罰まではないです、うん、ただ基本的にちょっとでも悪いことしたら、個室に1ヶ月ぶち込まれます。ほう、すごい狭い檻に1ヶ月ぶち込まれて、独房ってやつですかね。そうです、うん、独房に入れられて、だいたいそこから1年で出れる予定が1ヶ月2ヶ月伸びたりするんですよ。あ、そのやったことによって。そうです、やったことによって。で、進級制なんですけど、ほう、最初入るでしょ、はい、だからまず丸坊主にされて、はいはいはい、で僕ちょっとその時リーゼントだったんですね、はい、髪型でもう結構ロン毛やったんですけど、はい、まあ舐めていくじゃないですか、はい、でちょっとポケット手突っ込んで、うん、こうガルフィー着て真っ赤なガルフィーで、はい、少年なんか歩いて、で先生についていって、で個室にバーンと入れられて、ブイーンってもう真ん中から行かれるんですよ。終わったと思って、で自分の髪の毛をそこにほうきとちりとりあるけ、自分ではわいてゴミ捨てのけって言われて、はいはい、怖えなと思いながら、はい、で片付けて、で T 字のひげ剃りとタオルだけ渡されて、ケツの穴まで洗ってこいって。ほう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 、あ、最初ケツの穴見られるんですよ。ほうほうほう、裸になって全部こうケツの穴まで何も持ってないか確認して、でシャワー浴びてこい。そっから1ヶ月間導入訓練って言って、ほう、それこそ独房に1ヶ月間入れられる、うん、独房スタートなんだ。絶対スタート、独房スタートです。あ、なるほど。まずきつい思いさせて、悪いことしたらまたあそこに戻るぞっていう。そういうことです。うまくできてんだな。でその1ヶ月間はもうずっと一生前に習え、前へ進め、うん、右向け右、うん、左向け左、あと駆け足、基本的動作っていうか、はい、気をつけとか、で気をつけの足のこの角度とか、はい、手の角度、あと歩くときは前60度後ろ30度みたいなのが決まってて、軍隊ですね。そうです。うん、でそれをもうとことん1ヶ月叩き込まれるんですよ。訓練みたいな。そうです、毎日訓練です、うん、朝昼が。で広場に集まるんですよ、はい、1ヶ月に1回名前を呼ばれたら進級できるんですよ。でそこで基本的動作がまだできない子はプラスでもう15日とかプラスで1ヶ月とかまだ独房が必死だ。みんな必死です。早く出たいんでやっぱり。まあ、僕はもう進級させてもらって、はい、でそこから集団寮になるんですよね、うんうんうん、中学生の集団寮、修学寮って、まあ、中学校の人たちが集まってるんですけど、もともとそこにいる人たちってちょっとこう分かります、はい、ててエリートですよね。そうです。で布団とか持ってこう、はい、5人部屋なんですけど全部、はい、でこう持ってバーッと置いて、うん、でよろしくお願いしますみたいな。でももうみんなみたいな、怖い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 、始まるぞ、はいはい、この生活が始まるぞっていう、はいはい、でやっぱその中でもこいつが一番ちょっと偉いというか、うん、その中でも何で決まるんですか。だって喧嘩できないですね。できないんですけど、うん、やっぱり先生に気に入られてるとか、そこあるんですよ。ほうほう。あと成績がいいとか、勉強、うん、運動、結構いろいろ項目があって、あ、もう学校みたいに授業があるんです。そうですそうです、うん、もうそこから毎日授業なんですよ、ほんと6時間、はい、学校みたいな感じです、うんうん、でまあ、規則正しい生活の中で、まあ、授業しながらテストがあって、うん、で体育は運動場のトラックを50周、うん、でそのタイム全部測って、うん、で成績が良かったらやっぱ先生気になれるんですよ。うん、で先生に気に入られてる人がやっぱちょっとこう偉そうにしてるというか、だって普通不良、いわゆるやんちゃの子たちだと、はい、まあ、喧嘩が強いとかどっちが悪いことできるかとか、こうそういうので決まるわけじゃないですか、はいはいはい、で急に真逆の成績がいいかどうか、先生に気に入られるかどうかとか、価値観がグラッて変わるわけですよね。そうなんですよね。これなんでかなって僕も思ったら、うん、自分が僕結構特進って言って、はい、早く進級して一番その立場になったんですよ、はい、先生気に入られて。その時に分かったんですけど、
信頼されてるんで、うん、いろんなこと任せてもらえるんですよ、はいはい、普通のその中におる人たちとは違うお仕事を任されたり、うん、パソコンを扱えたりとか、普段扱っちゃいけないものを扱っていいよとか、うんうんうん、融通が効くというか、うん、だけどなんか頼まれるんですよ、頼んでくるんですよ、はい、はいはい、これやっといてお前これできるやんって、うん、ちょっとこれやってくれみたいな、うんうんうん、でもそのやってくれんの内容もちょっとしょうもないんですけど、はい、黄色のハンカチを洗剤つけて白にしてくれんとかでもそういうふうに生きがいを感じたりするんですよ、はいはいはい、もうやることないんで、うんうんうん、でちょっと白やったらかっこいいみたいな、なんかあ、そういうのがあるんだ、あるんですよ、ちょっとよくわかんないんですけど今考えたら、あ、分かった、いいよって言って先生に言うなよとか、うんうん、だから頭上がんないでしょ僕に、はいはい、だから偉くなるんですよ、ハンカチを白くしてくれた恩人ですもんね、そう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 です、恩があるんでハンカチを白くした恩があるんでやっぱり、おうおうおう、でそうすると公園とかでの、はい、なんていうんですか、ヒエラルキーというか、はい、あのいわゆるガタイがでかくて悪くて喧嘩強くてじゃない、まあ、そういう人が逆に不利になるわけじゃないですか、はい、社会になかなか適合できないぐらいの悪の人たちっていうのは、うん、逆におとなしくしてる感じなんですか、めちゃくちゃおとなしいです、へえ、あとチクリ合いもあるん で、うん、で死後禁止なんですよ、はい、喋っちゃいけないんですよ、うん、同じ部屋におっても先生も見回りしててバレないように喋ろうと思ったら喋れるけど、うん、絶対にそのどこ出身か何をして捕まったかとかを絶対に話しちゃいけないんですよ、あ、そうなんだ、話していいよっていうタイミングでしか話しちゃいけなくて、うーん、で唯一話していいよが許されてる居室点検集会っていうのを毎日するんですけど、はい、いわゆるミーティングですよね、うんうん、そこの部屋の班長がまあ僕になって、で部屋の子たちを集めて、うん、15分20分ぐらいミーティングをするんですよ、うんうん、今日1日どうやったかみたいな、うんうん、で問題点、うん、みんなに出してもらって書いて、うん、で次なぜそういうことが起きたのかっていうのを書いて、で最後に改善策っていうこの3つの項目があって、うん、じゃあ今日の1日の問題点を、うん、順番に発表してください、うんうん、だじゃあ何々くん、はい、何々くんがおならを振って笑ってましたっていうのが問題点出てくるんです、はい、はい、分かりました、あ、じゃあ何々くん何々くんが夜中に一人でちょめちょめしてましたとか、はいはい、もうそういう問題しか出てこないんですよ特にもうやっちゃいけないことが多いんではい、はい、なのにミーティングさせられるんで、はい、びっくりするような問題点が出てきて、はい、でその中から一つどのテーマを話すかっていうのを決めるんですけどじゃあ今日は何々くんがおならを振って何々くんが笑ったことについて話し合いましょうで真剣に20分間、うん、中学生がおならを振って笑ったことに対して改善策まで出さなきゃいけないんで、で先生に点検してもらうんで、それはもう内心くだらねえとかみんなが思ってるんじゃなくみんな真剣にやってるんですか、みんな真剣にやってますけど僕はくだらないなと思ってますもう正直、うん、だけどその笑ってもダメなんではい、はい、本当に、はいはい、だけどもうあれですよ、ガキの使いの笑ってはいけないみたいな、笑ってはいけない1年間やってるみたいな、やってるみたいな状態です本当に、その時間ではやっぱ喋れるからでもそれでも楽しみではあるんですか、その時間来るの、あ、ちょっと息抜きにはなります、うーん、あのちょっと笑っても大丈夫なんでそこは、はいはい、少し考慮されてるんですよ、はい、まあ、でも結構真剣にやっぱみんな話してるんで、はい、で結論、おならは生理現象だから出るのは仕方ない、ただわざわざ音を鳴らさないようにおならをして、もし鳴った場合でもそんなのが面白いというか、うん、その笑う必要もないじゃないですかっていう、はいはい、その改善策みたいなのを出してちょっと今でも僕これだけ覚えてるんですよ、で先生提出して、はい、で先生のコメントが書いてあるんですよね、はい、次の日パッと見たらもうちょっとまともな話題を話せでしょうね、おっしゃる通りなんですけどそういうので評価があったりするんで僕、そうなんで、でもそんな生活を1年間ってメンタル的にもめっちゃ鍛えられるんじゃないですか、多分そのおかげでめちゃくちゃ強くなりました、うん、あーですよね、なんで入ってよかったと思ってます、でしかもやっぱ少年院って大人になって入れないんで、うんうん、今入りたくても、うんうんうん、あの時にしか経験できないことだったので、うんうん、やっぱり本当貴重な経験したなというか、本当はダメなんですけどね、うん、その中入っちゃダメなんですけど入ってよかったって本当に心から思ってます、うん、今は。じゃあもし梅野さんにこう子供ができて、
少年院入るってなったら、お前いい経験できるぞってこう心よく送り出します、それともどう思います、教育としては必要だって思うか。なんか大切なのって少年院に入るまでの過程があるわけでしょ、はい、過程というのは何をしたか、うん、悪いことを、うん、でその悪いことを自分が悪いと思ってやったのか、うん、それとも全く悪いと思わずにやってしまったことなのか、うん、でその罪が何なのか、うん、で起こるか起こらないか決めますね。まあ喧嘩暴走行為とか、はい、もろもろそんな感じだ、バイク盗んだとか、うん、そういうものだったら、なんか僕の場合は悪いことって分かってやってたんで、うん、やっぱちょっと胸は痛んでたんですよ、やりながらも。うーん、あ、そうなんですね。いけないことだし、うんうん、やっぱちょっと人に迷惑かけてるというか、うん、人がやっぱ泣いてる姿だったりとかも見てるんで、うん、胸は痛んでたんですよ、うんうん、ちゃんと人の心はあったというか、うんうん、中には、はい、でもそうじゃないと生きていけなかったんですよね、うん。Thanks so much for coming. Please go home safely. Don't forget to always walk on the wild side.